立ち捜索及びその捕獲を主とする任務に入る。おう、その内ハイたちを狙ってサスケ君も。ああ、必ずサスケにたどり着いてみせる。もし何もなければ中心ポイントを移動してまたそこから5キロ四方を。じゃ、行きますか。3。こりゃ都合がいい。二人で行くぞ、トビ。だから、どっち？出てこい。何者だ。さすが先輩。うるせえ。早い。こいつ。うるせえぞ。ああ、生きて。やっぱ大したことねえな。うん、あ、それは出た。先輩のお箱芸術の一つ、 C2 ドラゴン。あのでかいのも爆発物になり得るのか。オイラのはスーパーフラットだ。カッ。さっきとは違う。飛べ！あれはオロチマルの獣印か。翼まで生えるとはな。次のはでかいぜ。うん。カッ！さすがデイダラ先輩。これで終わりにしてやるぜ。うん。この位置。そうか、あの攻撃で刀の真上にオイラを誘い込み。先輩！ギャーギャーうるせえって言ってんだ、トビ。まだ生きてた。あの目だ。データラを破裂させ、その爆風により目には見えない小型爆弾を大気中に散布。細胞レベルで体内から生物を破壊している。
イタチに礼を言わなきゃな。チャクラが練り込まれた小さな爆弾、俺には煙の塊のようにはっきりと見えていたのさ。イタチの居場所を教えろ。だからイタチに礼を言わなきゃって言ったんだ。これで本当の最後だ。直接 C4 を食らえ。うん。カーツ！なんで？お前まさか気づいてたのか？ドトンはライトンに弱い。あんたの爆弾はライトンを食らえば起爆しなくなる。オイラの芸術の弱点を短時間の間にこうもはっきりと。いつ気づいた？あの時爆発したのはあんたが俺の反撃を回避しようとして新たに投げつけた爆弾一つだけ。俺の雷属性の術で土属性の爆弾が不発になるかどうか確かめることができる。どうして地雷の位置がピンポイントで分かった？この目はチャクラを色で見分ける。そうなれば俺にはもう一つ手があった。披露する機会はなかったがな。生きがってももうギリギリじゃねえかよ。急激にチャクラがなくなったようだな。そういうとこがムカつくんだよ、てめえら兄弟のそういうとこが。クールよそってんじゃねえぞ。今までにない爆発はこの地に今までにない傷跡を残し。トビ、悪いな。